どうもこんにちは、おっさんゲームズです。マリオカート8デラックスで VR を上げたい第35回となっております。最高。ミーについてなんですけど、いつものミーでいきます。で、マシンについてなんですけど、今日はですね、なんか気分的になんですけど、ファンシーな気分になりたいので、このメリーゴーランドのようなマシンでいきたいと思います。最高。さあ、レースが始まりました。コースはウォーターパークとなっております。さあ、このマシン選定が吉と出るか凶と出るか、よくわかんない状態ですね。さあ、パワーはありそう。レッツゴー。よし、パワーは本当にあった。さあ、ほっ、曲がりにくい。さあ、早くも私はキノコを使った。加速していく、加速していく。曲がりきれないかもしれないが、曲がりきれた。 OK。 あー、 OK。 コイン、あー、コインはゲットしたが3位に落ちる。うお、さてと、あー、くそ。あ、そう、ちょっとイラっときましたよ私は。このコインが10枚か。これなんていうんですか、この武器をなんていうかは私は忘れてしまったんですけど、こいつで誰かをやらかしたい。くっ、あー、やらかされてしまった。いかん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 。オッケー、よっしゃ、9位ですか。やばいな、これ。よっしゃ、ゴー。よし、コイン取って、コイン取って、誰かに当てたい。当てた。ピーチごめん。7位ですか。あー、やばいやばい、火来てる火来てる来てる。おー、これでダメか。自分で、おー、自分で足らなかった、ラッキー。さあ、今6位。あー、やばい、くそ。よいしょよいしょ。いー、キラー来てる、キラー来てるぞ。逃げろ。よっしゃ、よいしょ。あー、ショートカットできたのに、やっちゃった。あー、嘘、誰かに当てられる。くそ。あー、ダメ。これやばいやばいぞ、これ。あー、嘘でしょー。はい、本日第2レースとなっております。すいません、第1レースはちょっと可もなく不可もなく、いや、どちらかというと不可のような状態の、レースとなってしまいまして、本当誠に申し訳ございませんでした。見せ場を作る。よし、当たれバカ野郎。うわー、1位になっちゃったからあまり意味がない。よし、ここで、よいしょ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 。やべ、自分のプレイにちょっと酔いしれた。あー、やばい、一気になりすぎた。よいしょ。うわ、しかも赤亀来てた。よいしょ。曲がりきれろ、曲がりきれ。おお、自分で言うのもあんだけど、すごかった。よし、赤亀も怖くない。なぜ緑亀装備してますかね。おお、え、何、一瞬2位になったけどすぐ近くにいるってこと。よしよし。あー、たっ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 た、やられた。おお、まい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 、くそくそくそ。まだまだ勝負は諦めないですよ、私は。くー、よいしょ。直線ではパワーでは勝るはず。おっとー、うー、やめてやめてやめて、押して。
よし。あー、嘘でしょー。よし、よいしょ、よいしょ。お、ここからだ。ここからだ。よいしょ。ああ、くそ、うまくいかなかった。なんかいろんなやろ。よっしゃ、グッバイ。もうちょっと、ああ嘘でしょ。よし、もうちょっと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 、ああ、いつの間にか5位。え、何が起こったんや。バナナか。はい、これを本日最後のレースとしたいと思います。もうどんな結果でもこれで終わってやる。勝つ。俺はこのた勝つために今ここにいる。勝つんだ、勝つんだ、勝つんだ。うおー、スリリングエキサイティング、スリリングエキサイティング。よっしゃ、なんとか。あー、緑ガメを装着するのが遅れた。うおー、このコース僕苦手です。よし、使いどころ間違えんなよ。うお、怖い。これは怖い。ゲッソー来たが、うおー、見えない。うおー、よいしょ。よし、キノコ来てるよ。使いどころ間違えるな。嘘でしょ。まだまだいける。やれるはず、俺はやれるはず。よいしょ。最後の巻き返し、3位です。いやー、最後の最後までわからんね。はい、というわけで、まあ1位にはなれなかったんですけどね、あのメガネの人は1位っぽいですね。まあ3位でまあまあの順位に終わることができましたので、今日は以上としたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回。 Please subscribe。できましたらチャンネル登録よろしくお願いします。私は任天堂クリエイターズプログラムのライセンスによってこの動画で任天堂コンテンツを使用しています。この動画は任天堂による援助や支援がなされているものではありませんが、この動画から得られる広告収益は任天堂と分け合われます。